はい、皆さんこんにちは。はい、雨もねようやく止んで、なんとかね、まだねちょっと寒いんですけど、ハリウッドの方は、星日和になるのかな、どうでしょうか。はい、こちらの招待席です。まあハリウッドに帰ってきましてからもう随分経ったんですけども、なかなかね星を見る機会って、ないんですよ僕ね、本当に。で、日本で今年夏に、今年ですよ、夏にみんなで会って星を見に行こうかなっていう企画を作りました。で、これ本当に今年やりますから、去年がねちょっとねなかなかね開催できなかったんで、やったのかな、春からかね。だから今年もちゃんと今年こそはねやろうと思ってます。皆さん参加してくださいということで、ハリウッドから、今回はですね、メチエ天体が最終になるので、まあ、どういう形になるか分かりませんけど、頑張って話したいと思います。さあ、日本はね今の時期ですともう春の生誕の時期になってますから、そうですね、ちょっとね大きい望遠鏡を持ってないと辛い関係ですけど、行きましょう。星空の招待席です。辛い関係じゃない感じですよね。で、映画でね僕ねちょっと気になってるのがあったんで、アームストロング船長ってね、要するにアポロ11号のこれを描いたファーストマンっていうのがね、なんかやるそうなんですよ。日本はいつだろう、2月8日ぐらいかな。まあとりあえずなんであろうと、これ素晴らしい面白そうな映画ですよね。昔はねトム・クルーズがこの映画をね、13号のやつを やりました。で、実際はアポロ11号と同じように13号ってすごいまあ記録的なミッションでね、すごいあれだったんですけど、この11号ってのは本当に月面に初めて着陸した、お話ですから、これなかなか刺激的じゃないですかね。ということで皆さんね、どうでしょうかね、本当にアポロの宇宙船の時代っていうのは、まあ、本当にすごいね時代だったんですよ。今から考えたら50年前ですよね。50年前に星に、行ってるんですね、月にね。そんなような現実をねちょっと考えながら、まあ行ってみたいと思います。アポロ、これがね、そうですね、まあ最初に月に着陸したアームストロングが直面したいろんなまあ死の恐怖とかね、そういうものを描いてるそうです。だからこれは、彼の人生にどんな影響を与えたかということで、楽しみにしたいと思いますね。主演がね、ライアン・ゴズリングって人なんですけど、僕知りません、この名前はね。はい、ということです。そうですね、詳しい情報は映画サイトで見てくださいということですけど、2月の8日金曜日に全国ロードショーだっていうことです。はい、もう一個ぐらい行こうかな。球状星団の背後で偶然見つかった矮小銀河ってなんです。これもね、まあ、アストラスタさんのホームページ見てほしいんですけど、この球状星団の後ろにあったってことなんですよ。ね。だから普通球状星団にあると見えないんですけど、これはね、やっぱりハッブル望遠鏡のね、高性能装填カメラで、撮影した時に後から見つかったってことです。もうハッブルはもう今ね、運営してませんから、っていうことなんですけどね。はい。あと、まあ、他にもキュリオシティの記事だとか、クレオパトラ星が、クレオパトラが星を隠すってのあるのか。これも面白いから、まあ、小惑星のクレオパトラってなんですけど、恒星の遠平があるということですね。で、まあ、恒星は、まあ、クレオパトラって魅力的な名前の恒星、小惑星なんですけど、とにかくね、その小惑星が恒星を隠すっていうのもね、ちょっとなかなか珍しい現象ですから、これもね、なんかの観測できるのかな、これ。ちょっと見てみますね。これ本当に観測できるかというと、一角十三の恒星を 19.8 秒にわたって、1.9 等ぐらい暗くなるってことなんですよね。まあ、恒星食としては随分明るい対象だということです。さあ、我々はこれをね、まあ、クレオパトラってすごくね、面白いね、形状してるんですよ。犬にあげる骨みたいな形をしてる星なんですけど、それが見る、要するに隠してるんですね。さあ、どうなんでしょうかね。これ、ちょっとパッと見たところは、一角十座の 9.4 号星です、等星ですから、まあそうですね、暗いからこの星は、20センチぐらいの望遠鏡で見ないとダメかもしれませんね。私はそれぐらいの望遠鏡をお勧めしたいと思います。さあ、それではそろそろ行ってみましょう。話の内容はガラッと変わりまして、メシエ天体です。さあ、最後のメシエ天体になりました。ついにね、メシエ天体もね随分ここまで来まして、そうですね、インデックスから言うとついに106かな。はい、はい、ここ106です。で、これはですね、猟犬座の銀河なんですね。それで、
まずね、給湯性ぐらいですから、双眼鏡だとね、もう本当ギリギリ小さな広範に見える程度で、本当によく分かってないと、要するに大きい望遠鏡で見て分かってる人じゃないと、これを双眼鏡で見るってやっぱり難しいんですよね。で、10センチだと、要するにまあ、大きな広範として見える程度ですね。で、20センチだと100倍ぐらいに上げられるんで、そうすると2本の腕が、見えると。で、まあ、30センチになるところは、威力発揮します。やっぱ、ああ、そうか、銀河だな、ってことがよくわかるようなものですね。ぜひ、大きい望遠鏡の方は試してください。さあ、そして107。はい、これはですね、球状星団、8.5 等星です。場所は蛇使い座ですね。うん。双眼鏡で、まあ、淡い星雲のイメージがわかるという程度です。これも相当難しいですね。5センチかける7倍だとね。低倍率だと丸い、星雲状に見えるんですけど、10センチね。20センチだと、端の方がようやく星に分解すると。やっぱりこれもね、20センチでもちょっと辛いかなっていうもので、要するに星に分解するのはね、空のいいとこですと、なんかね、泡粒みたいなものがブツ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 って見えるような感じでしょうか。はい、続いて108。大熊座の銀河ですね。これは 10.1 等星。もう、これは、淡いので、双眼鏡では無理ですね。で、10センチでも非常にね、細長くね、細いね、棒状に見えるのかな？40倍ほどでしょうかね。で、20センチでも、見やすくはなるんだけど、これは、20センチは見づらいものの一つと思ってください。108はね。はい。要するにね、20センチになってもね、大して、変わらないっていうものもね、結構多いんですよね。はい。そして、109です。さあ、終わりに近づいてきたよ。これは、大熊座の銀河です。9.8 等星。これもそうですね。双眼鏡だと観測難しいですね。はい。で、10センチで、なんとか、光のね、楕円形の後半に見えるけど、淡いんで、これもね、場合によっては10センチは見れません。で、20センチ、まあ、8センチで限界等級かな。これだとな、やっぱり等級だけじゃなくてね、やっぱり見やすい見づらいってなんですよね。で、20センチでもこれはね、見づらいんです。要するに全体の濃淡、大きさ、で、明るさが変わるので、20センチでちょっと見てください。30センチあれば、まあ、なんとかね、わかりますね。で、アンドロメダの銀河が 9.4 と、最後が110です。そうですね。これはね、アンドロメダを見れば、ついてくるというやつなんですけど、双眼鏡だとね、そうですね。M32 アンドロメダ大星雲ね。の小さな星雲の姿の横にある小さな星雲って形ですよね。M110 ってのは31をミニチュアにしたような姿にも見えるってことですね。はい。まあ、アンドロメダが見えてるので、逆に言うと双眼鏡の方が、見事っていう感じでしょうかね。で、10センチになると、はっきりとその形はわかるんですけど、31の、シミのように見えるってですね。小さな31のように見えるって形ですね。まあ、面白いかどうかは別です。で、20センチでも、あんまり変わらないですね。口径を大きくしても、これアンドロメダがずっと広がっちゃうので、見てどうかってことになると、ちょっと疑問が残る星雲でしょうかね。はい。これでなんと110個の解説をしました。私はメシエマラソンっていうのをやってるので、ほとんど見てるんですけど、今ね、見っけられるかっていうと、見っけられづらいものもいっぱいあるんで、やっぱりね、最低20センチ。本当ね、最低ですね。があれば楽しめるけど、本当だったら30センチ以上のね、やっぱり望遠鏡で見てほしいなっていう感じです。どれかもう先に見て計画を立てて、すべて見る計画を立ててから行くっていうのが一番ベストだと思うんですね。単純に闇雲に行ってね、これ見ようとか言ってもそう簡単に見れるもんじゃないので、すべての見れる計画を立てて動くっていうのが、ベストじゃないでしょうかね。はい。そんな感じでね、ずっと行きました。次回からちょっと次はね、違うのを行こうかなと思ってるので、はい。皆さんね、いろんなね、記事は、アストロアーセさんの、これでね、見ていただくとね、本当に面白いのいっぱいあります。もう、まあ、さっきのクレオパトラの星がね、隠すっていうのは東京がど真ん中なんで、ぜひ見てほしいですよね。で、2012年の、歴も出てて、夏至に、全国で金環、金環じゃないか、これは部分日食かな。そういう日食もあります。まあ、いろんなね、ニュースが満載しております。で、次回の話をしたいんですけど、次回からはちょっと掘り下げた話と二つやろうかなと思ってますね。星座の話を大昔やったんですけど、少しやっぱりね、その今見える星空を、今月の星空じゃないな、今週、見どころの星空みたいな形でやっていけたらといいと思います。皆さんの要望もあれば、それでお話をしたいと思います。望遠鏡レビューなんかもしていきたいんですけど、これね、なかなかね、僕ね、皆さんに一回叱られたことは、まあ叱られても僕ね関係ないんですけど、変な話ですけどね、要するに、
でかい望遠鏡主義なんですよ。小さい望遠鏡で見れないと言ったら、小さい望遠鏡を持ってる人たちがね、なんか文句言われたことがありました。でも、本音はそうなんですね。大きくて高い望遠鏡がいいのは当たり前ですから、それも含めてね、いろんなお話をしていこうと思ってます。はい、今年ぜひ星を見に行くツアーに皆さん参加してほしいので、ここでの募集もしますので、また来週皆さんやりましょう。それでは、どうもありがとうございます。はい、風邪ひかないようにさよなら。この番組はあなたの街のエンターテインメント、ウィザードインがお送りしました。